家でーす。まだお風呂入ってない。ぽもありがとう。さっきぶりですね。アイスもありがとうございます。ありがとうギフト。服着替えた。着替えたの。帰って着替えた。でご飯食べてた。すっごいめっちゃハイビスカス。ありがとう。どうもありがとう。そう今日はね、先ほどね、写真集をねショールームでそう配信してたので、なんかそう結構思ったよりもなんか早めに完売してびっくりってなってたみたいで、なんかいろいろとまたできませんかみたいな話をしてたんですけど、ちょっと待ってくださいって感じでした。本当にありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと昨日お姉ちゃんに前髪を切ってもらって、短いのめっちゃ、キャーかわいい。ありがとう。なんか台風が近づいてるみたいですね。ね、関東の方かな。うん。お盆で、ね、大変そう。そう、新幹線止まるみたいな。大変そう。直撃なんや。仕事休むことにしました。休みましょう。そうなの。いろんなところで影響出てるの。公演中止って。そうなの。まあでもそうだよね、来れない人もいっぱいいるかも。だもんね、危ないしね。マレーシア旅行の準備してる。え、マレーシア来る人、来る人。マレーシアってさ遠いじゃんか。マレーシア行くのなかなか大変だと思うんだけど。いやね、行く人ね、いや聞いた、何人か聞いたよ私でも。
にありがとう。徳島とマレーシアどっちが遠い？時間的に、いや、マレーシアですよ。マレーシアは結構かかりますよ。7、8時間かかるのかな。初マレーシアです。なんか全然想像がつかなくって、そう、ちょっとドキドキですね。機内食出るかな。え、出るんじゃない？7時間だってさ、かかるんだったらさ、ご飯出してくんないとさ、怒っちゃうかもしれない。私不機嫌になるかも。ご飯が出てこない。こんなに乗ってるのにご飯が出てこない。マレーシアのお土産、え、マレーシアって何が有名なのかもよく分かってないんですよね。何が有名なんだろう。なんか、あ、なんだっけ、お土産、お土産はよくわかんないや。まいちゃんは5分で着くよ、え、マレーシアに。まあでも確かに。いや、あの、私体感東京5分ぐらいで着くんですよ、広島から東京の新幹線。なんでマレーシアは多分15分ぐらいはかかります。多分マレーシアまでは15分だわ。ただね、あのね、疲れとかんといけんのよ。もうすごいいっぱい寝て元気なままで乗ったら、あの、眠れないんですよ。じゃなくって、ある程度その疲れといて睡眠があんまり足りてない状態で乗るから、いつもそんぐらいで着くんですよ。そう、時差はねそんなない、1時間ぐらい。帰りの便は、いや、夜行が多いので2食出たり、いっぱい出してほしい。もう3食出してほしいかも。機内食も何食でも出してほしい。いっぱい出して。いっぱい食べたい。2時間おきに食べ、あ、3食出たら、あ、それはあれだね、結構インターバルみたいだね、食事の。機内食、え、楽しみかも。え、機内食なんか、でも2月に行った韓国はね、韓国って近いんだけどね、出たんですよ。2時間ぐらいしか乗ってないと思うんだけど、福岡から韓国までの便で機内食出たんですよ、行きも帰りも。なんかその機内食はなんかチキンみたいなのが出て、めっちゃ辛くって、本当にあ、なんか韓国チキンって感じだったよ、本当に辛っ。なんかあの、多分日本のご飯じゃないじゃないですか。え、ヤンニョムチキンなのかな、え、分からん、何チキンなんやろ。でもチキンってことは分かる。
ありがとう。キムチ？え、出たっけ？出てないかも。え、わかんない。わかんない。あの覚えてない。うん、覚えてません。いや、私が一番怖いのはマジで、あの荷物検査、本当にこれが一番怖いわ。なんか私いつも荷物検査で引っかかるんですよね。ちなみにあの、まあ、国際線でも引っかかったんですけど、国内線でも引っかかって、あの写真集の撮影の日、前日東京にいて、東京から愛媛に飛行機で行ったんですよ、朝の便で。その時も引っかかりました。なんで東京から愛媛の間も引っかかって、でなんか何持ち込んでたんですかって、あの初対面で聞かれて、あのカメラマンさんとかメイクさんとか初対面だったんですよ。何持ち込んでたのって聞かれて、もうすごい恥ずかしくって。何だったの、なんかあのハサミ的な、なんか武器武器になるもので、あの忘れてて、完全に、あ忘れてたと思って、で悪気はないんですけどってなって、あのもうこれどうぞってよくある。なんかよくこういうのやっちゃうんだよね。ドキドキする、なんか検査。国際線では何が？国際線はね、結構ね厳しいんですよ。なんか例えば液体ってダメじゃないですか。でもファンデーション、もうリキッドファンデーションって液体だから、なんか私の中では液体だって思ってなかったんですよ、あんまり。まあリキッドって書いてあるけど、とかなんかメイク用品で結構液体だって認識されるもの多くって、なんかまあリップグロスとかも液体だって、そうなんかそういう系が多くて、めっちゃ引っかかっちゃった。化粧品系で引っかかった、すごい。没収される？いや違う違う、ね、なんかあのジップロックとかに入れないといけないんですよ、袋に、別袋に。そうそう、だからその作業をあの引っかかって、引っかかったところで開けて、こうやって入れ替えて、そう、もう一回あのもう一回検査してもらってみたいな感じで、ちょっとそう、そうなんですよ。ちょっと恥ずかしい。今回も引っかかる予約じゃないや予感予約してたらやばい引っかかり界隈、予感がします。引っかかりますって、引っかからないようにしたいんですけどね。
なんかあのね、ホームシックにはならないんだけど、ジャパンシックにはなるわ。なんか割と数日で全然なる。あの、あ、日本みたいな日本、なんかやっぱりこう行ったことない場所で言葉も通じない、本当に文化も違うってなると、やっぱりなんかちょっと不安も大きいから、結構ホームシックっていうか日本恋しくなる。韓国の時ならなかったか。あのね、最近行った韓国はならなかったんだけど、2月の韓国はちょっとなってた。なんかあの長いとなる、その泊まる日数が。あのね、最近行った韓国はね、本当にね、1泊2日のね、もうマジ弾丸だったんですよ。本当に24時間旅って感じだったから、何やった。挨拶の練習、なんだっけ、スラマッパギーだっけ、合ってるかな。スラマッパギーで、ナマサヤが私はみたいな意味だった気がする。スラマッパギーってなんか挨拶だった気がする。自己紹介キャッチフレーズ分からん。クエスチョンはクエスチョンでしょ。クエスチョン、瀬戸内に前よりたのはマイキューセンキューフロム愛媛センキュー。私さ、あの結構頻繁に頭痛が来るんですよ。もう本当に偏頭痛持ちなんだと思うんですけど、めっちゃ頻繁に頭痛が来て、本当によく薬を飲むんですよ。頭痛薬、あの市販の頭痛薬全然飲むんですけど、で、あのなんかあんまり薬を持っていけないみたいなのマネージャーさんから連絡が来て、なんか持っていけませんよみたいな、あの数あんまり持ってったらいけませんよみたいな。で、私いつもマネージャーさんに、あの頭痛薬ください頭痛薬くださいっていつも言うんですよ。で、そしたらマネージャーさんに、あの自分も数持っていけないからって、自分でも持ってきてねって言われて、でそう制限があるっぽい。
現地もあるよ。なんか読めないよパッケージとかの多分字。そんな飲むの？そうなの。だから私密かに狙ってるの、あの頭痛薬の CM 本当に私もうヘビーユーザーだから頭痛薬いっぱい使ってます。いやそのあの規定量ですけど、なんか結構多分人よりは飲んでると思う。私が頭痛持ちってことし、いや広めないでください、なんかやばいって、広めないでください。規定量守って飲んでますよ。湿度にもよる。うん。うちのお母さんが全く私と同じ体質で、お母さんと同じ日に頭が痛いから多分気圧とかもあると思う。マジでなんか頭痛いってなって、そしたらお母さんも今日痛いのみたいな日が何回もあるから、同じ日に痛くなっててそうなの。すごい親子でタイミングが一緒なの、頭痛タイミング。今日も痛いですか？いや今日は痛くない、いい感じ。ありがとう、心配してくれて。おやすみおやすみ。あの明日はあのー夜配信じゃなくて夕方までのどこかで配信します。体調予防。はやりんごさん、まささん、きなぺこさん、りょんきゅうさん、おかぱく太郎さん、ティーンさん、りょうちゃんさん、ふくちゃんまるさん、くまねパパさん、ターキューさん、うまちゃんさん、考えなしさん、おっさん、あ、1位はドロロロロドロン、おっさんとさまさんでした。ありがとうございました。曖昧、いやマジごめん曖昧でごめん。おやすみ。あの朝とかはやんないから大丈夫。おやすみ。お風呂に入ります。明日木曜日？木曜日。また明日。おやすみ。ラビオン。またね。また明日。